はい、こんにちは、チャチャチャです。今回はマカレンキンガチャやっていきたいと思います。欲しいのは通常や強化とか弱点特攻レベル2とかです。あんまりラスボス回れてないんで5石持ってないんですよね。神5石目指して頑張りたいと思います。解説系の動画とかと違ってダラッとした感じですが、お付き合いお願いします。じゃあまず最初の50連いきます。毎回有限でやってます。ひるみ軽減1、特殊射撃強化レベル1でレベル3スロットか。あ、これスロット美味しいですね。回避距離アップレベル1とレベル2スロット2つはなかなかいいかも。砲術、やっぱ赤い色じゃないとあんまりいいのは出ないのかな。体力回復量アップレベル2来ましたね。反動軽減、あ、弱得レベル1、レベル1スロット来た。欲しいのは弱得レベル2なんだよな。やっぱ今作レベル1スロットよりレベル2スロットの方が有用なスキル多いんで、できればスロットはレベル2スロットついてて欲しいですよね。見切りと鈍器使い、見切りと鈍器使いか、なかなか相反するものだな。逆襲レベル2はワンチャン使えるかもしれない。あ、かきり虫使いね。あー、支柱に勝つ、支柱に勝つな。宝物とセットだとなかなか良さそう。あ、力の解放も悪くはないですね。弾丸節約レベル2、ワンチャンあるか。反動軽減でレベル2スロットとレベル1スロット、スタミナダッシュはな。100連目いきまーす。おお、いきなり来た、耳栓レベル3。これめちゃめちゃ神5石じゃないですか。ちょっとスロットは惜しいんですけど、ハンマーとかで使えそうですよね。ハンマーだと耳栓は火力ですから、ハンマー使いたい。陽動か、まあ、レベル3スロットがあるっていうのはなかなかいいかもしれないけど、属性やられ耐性か。お、回避性能に宝物の前に、これもこれ組み合わせとしてね相反するものというか、なんというかって感じですよね。宝物の前はちょっと使ってみた身はあるんですよね。面白そうなんで、支柱に勝つとかと組み合わせたら強そうな気がする。ただ現状つけづらいですよね、スキルとして。なんか神5石とかがあればいろいろ試せるんですが、まあ、果たしてそういう5石があるのかどうか。剥ぎ取り鉄人はなんか使えそうだな。毒属性強化、逆恨み KO。 お、スロットは優秀、スロットは優秀だ。高速変形、これもなかなかいいかもしれないですね。ノリ名人な。破壊王、どのぐらいまでいい数値の5石って存在するんですかね。お、回避距離レベル2、いやレベル1あればいいからな。150連目いきまーす。広域化か、山つかみが来たら使いたいですよね。お、宝物めっちゃ出るじゃん。スタミナダッシュ、スロットは優秀だね。レベル2スロットが2つだから、剥ぎ取り鉄人、見てると意外とレア度が低い装飾品も、装飾品じゃないな、墓石もいいものはありますね。冬吹き名人レベル1スロットなんだよな。腹減り耐性なんか嬉しいよね。最終装備とかだったらもちろんつけたいし、双剣とか弓とかのスタミナ系の武器だったら結構ありがたい。おお、これスロットがあればな、ワンチャンか。いやでも弾道強かな。気絶耐性と能刀術、安心セットですね。なんか神矢お守りが来ない。
私使ってるのが狩猟笛と弓なんで、そのあたりに噛み合うものが、あ、雷耐性ね、キリンで使いたい。いやー、弱点特攻レベル2ください。次何連目かな、200かな、200連目いきます。赤少なくない？そんなことないか、後ろに溜まってるのかな。攻撃麻痺耐性、今作まだ複数使ってないんですよね。ああ、技物レベル2、レベル1スロットが2つ、これはなかなか使えそうじゃないですか。ただね、スロットがレベル2だったらもっと嬉しかったんだけどな。強靭剣もレベル1か、レベル2が欲しい。今までもう弱点特攻見てないんですけど、私。弱点特攻レベル1、レベル1スロット1みたいなのしか持ってないんですが、弱特を見てない、こんなに見ないの？弱点特攻って。見てないよね、まだ。おー、これはなかなかいいかも。回避距離アップとレベル2スロットが2つあるから。いろいろ使えそう。あ、逆襲にね。レベル1スロットかー。ただ、レベル1スロット弓だったら結構使えるんですよね。なんもない。250連目、いきます。鬼火まとい。おー、三段拡散や強化レベル1。これは嬉しい。これはありがたい。いやー、強化はね、助かるね。装飾品で作れないもんね。お、見切りレベル2。ひるみ軽減レベル1はなかなか。これスロットがついてたらなー。あ、逆襲1、耳栓レベル2のレベル3スロットはなかなかいいんじゃないですか。あ、これも、ただ回避距離レベル2だとね、ちょっとね、移動が。あ、来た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 、やったー、通常弾連射や強化レベル2来ましたー。スロットはないけど、これで装備結構更新できるかも。いや、めっちゃ嬉しい。めっちゃ嬉しいなー。うわー。あ、よかった。まあでも、神護石ってほどではないですよね。スロットついてないから。おー、これもなかなか。回避距離アップ、弱点特攻レベル1。あ、でもまあ、弱点特攻レベル1、レベル2スロット1と同じか。うん。来た。やったーバザーバザー、弱点特攻レベル2、ようやく出ました、ようやく。まちょっとスロットは残念だけどね。スロットがレベル2スロットだったらもっと嬉しいけど、あ、でも全然嬉しい。うわー、よかった。連射球の弓装備大幅に更新されちゃうじゃん。うわー、組み直さなきゃー。嬉しい悲鳴。いいなー、これはありがたい。弱点特攻レベル2が出る確率ってどのぐらいなんですかね。ただこれ、弱点特攻レベル2だけじゃなくて、複合スキルとしても結構いいものが出たりとか、レベル2スロットが結構空いてたりするものもあるみたいなんで、でも我々の戦いはこれからだって感じなんですけど、とりあえず必要なものはようやくここでゲットできました。狩猟笛ではね、ちょっと現状私のプレイヤースキルだと使えないんですけど、弓でがっつり使っていこうかなと思います。お、これもなかなかいいんじゃないですかね。反動軽減と回避距離アップ、いやー、弱得嬉しすぎる。砥石工作かね、防塵研磨が今作ね、あるんで、砥石工作家も結構使えるんですよね。いやー、マジ弱得レベルに出したのは確定申告を終わらせた時ぐらいの開放感だなー。いい装備組み直そう。ということで、今回はマカレンキンガチャ250連やってみました。面白かったよっていう方は高評価ボタンのポチをお願いします。
またどんどんモンスターハンターライズの動画投稿していきますので、チャンネル登録もお願いします。またねー。